聞いてくれて。小川千織です。たくさんのご縁がこの子にありますようにという願いを込めて千織の名前にしました。父さんのこと大好きなので、まあ私より父さんが帰ってくると笑顔になって、全然あの怒れず甘えがしてしまっとるんで、あの多分甘々な子になるんで、ちょっと母親の方にしっかりしつけてもらえたらなっていう思いはありますね。コロナの関係で延期になってしまって、まあでもそのおかげでこの子も一緒に参加して結婚式を挙げることができたんですけど、白いドレスとカラードレスとお揃いにして2着この子にも着てもらいました。父さんと母さんのところに来てくれてありがとう。千織は我が家のアイドルでお姫様です。赤ちゃんは夜泣きをするものだと覚悟を決めていたけれど、千織は本当によく寝る子で、育児初心者の母さんはとても助かりました。物を投げたり片付けたものから出したり、大変だと思うこともあるけど全てが成長だと思っています。そして日々の成長をとても嬉しく感じています。これからも周りの人を笑顔にしてくれる笑顔が素敵な女の子でいてください。